またまたルパンリーダーです。では今度は座りながらお隣のご家族の皆さんと一緒にお家の中でキャンプファイヤーをしたいと思います。みんなのことを思って、みんなの幸せを思っておまじないをしたいと思います。ゆっぽいというおまじないです。ルパンリーダーが1回しますので一緒にしましょう。まず構えは手のひらを広げておー見といてくださいね。ゆっぽいやいやいやおゆっぽいやいやいやおゆっぽいやいやいゆっぽい。この時に右のご家族の皆さんをつきつきゆっぽい、次は左をつきつきやおー、こんな感じです。では一緒にやりましょう。いきます。構えておー3はいゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいゆっぽいつきつきゆっぽいつきつきやおー。では次はつきつきの後に肩を叩いてあげましょう。つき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 トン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 のリズムです。ではいきます。構えておーゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいゆっぽいつきつきゆっぽいつきつきゆっぽいトントンゆっぽいトントンやおー。では肩を叩いてもらってお礼をしないといけません。トントンの後に頭をなでなでしてあげてください。ではいきます。こんなリズムです。つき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 トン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 なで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 いきます。構えておーせーのゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいゆっぽいつきつきゆっぽいつきつきゆっぽいトントンゆっぽいトントンゆっぽいなでなでゆっぽいなでなでやおー。では最後です。最後はこちょこちょをしたいと思います。つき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 トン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 なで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 こちょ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 いきます。構えておーせーのゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいやおーゆっぽいやいやいゆっぽいつきつきゆっぽいつきつきゆっぽいトントンゆっぽいトントンゆっぽいなでなでゆっぽなでなでゆっぽいこちょこちょゆっぽいこちょこちょやおー。はい、明日も元気に過ごしましょう。ルパンリーダーはこれで終わります。ありがとうございます。